えてきてよかった。怖い。乾杯。おいしい。ゆかりも飲みます。酔い方が可愛い。幸せな時間を、みーちゃんはだってお酒好きでウェザーニュースキャスターオーディションの時にもお酒の瓶を持って来たんですもんね。はい、日本酒の一升瓶を京都からはるばる東京まで運んできて、うん、筋トレを披露したぐらい、うん、お酒が大好きなので。大木田さんが誕生日がもうすぐということなので、お祝いとしてシャンパンを各月からプレゼントさせていただきます。ありがとうございます。最高のプレゼントだね。シャンパン開封していきたいと思います。シャンパン開けたことある？ないんですよね。ありますか？私もない。なんかもう、わーってどうしよう、撒き散らしちゃったまずはこれを外して、押さえながら、押さえながら上に開けるんですかね。え、こういけます？本当？ちょっと離れながら。お誕生日ということで。お誕生日だからきっとできるよ。怖い。もう硬いですね結構。あ、怖い。ずっと怖い。硬いです。硬い。開けてみてください。怖い。怖い。でもちょっと浮いてない？浮いてますね。1ミリ浮いてません？あと30分くらい見ていただけますか？ですよ。ちょっとこのままじゃあ上を押さえないとポンってなるんですか？なるほど。この辺。誕生日のみーちゃんにお告げしますよ。ありがとうございます。はい。あー、綺麗ですね。キラキラしてます。すごい綺麗じゃないですか。 ありがとうございます。じゃあ私アイリンさんに、ありがとう、いただきたいと思います。はい、いただきます。乾杯。乾杯。ですね、ね、すっきりしてますね。誕生日にシャンパンでお祝いって大人ですね。ね、大人の階段登った感じがします。みーちゃん、どんな一年にしたい？そうですね、まあ、大人なのでシャンパンを持っているだけで喋り方がそんな感じだったっけ。お仕事も大人っぽくこなしていきたいなと、普段私たち天気を伝えるお仕事してますけど、はい、シャンパンを持って天気伝えたらまたムードが変わってくるかもしれないですね。確かになんだかしっとり皆さん聞き入ってくれそうですね。成功到底の冬型のキャンプ配置です。素敵じゃない。乾杯。じゃあ早速いただきたいと思います。いただきましょうか。私はですね、このサーモンとマンゴーが気になりますね。ではいただきます。おいしい。サーモンとマンゴーって合うんですね。へえ。私もいただきます。爽やかです、すごく。やっぱりマンゴーの甘みがサーモンと合わさっていて、おいしい。お酒に合うかな。合いますね。おいしいですね。おいしい組み合わせですね。うちの身のグレード一気に上がるね。本当にお店みたいじゃないですか。こんな素敵なうちの身なかなかできないよ ね。したことないです、こんな豪華な家の身。これ持ってくる子いたら神だね。最高。みんなで持ち寄るパターンで。どうぞ、サーモンとマンゴー。おしゃれ。ありがとう。ありがとう。年末年始の飲み会とかにもいいんじゃないですか。多いもんね、今の時期 ね。そう、お店がやってないことも多いので、うん、年末年始はこういったすぐ食べられるものがあると最高ですね。
ここに各キャスターのパネルがあるということで、貼っていくわけですね。くっつけて、うん、あ、じゃあもうまずみーちゃんここで。あ、もういいですか。じゃあもちろんアイリンさんも、うん、私も大好きです。あー、さよねさんもお酒が。この方はすごい飲むんです。ここに持っていきたいくらいなんですけれども、一緒に飲み仲間だからね。そうですね、横並びにしましょうかね。はい、飲み仲間といえばゆいさんもですよね。ゆいちゃんも飲み仲間なので、ここですね。この飲み仲間ですからね、我々ね。ウェザーニュース界隈で修行してんのって言われてるらしくて。すごい、修行修行って言われるんですけど。でもそんなことはないですよね、うん、そんなことないですよ、たしなむ程度でございます。本当に、はい、こっから問題だよね。そうですね、まず飲めないメンバー、飲めないメンバーを選びますか。貼っていきましょうかね、はい、のんちゃんはお酒飲まないと言っていたので、うん、ここかな。そうですね、で、ナナさんももう一滴も飲まれないということで、飲めないということです、うん、せんちゃんは、うん、アルコールがあんまり体に向いてないということなんですけれども、うん、ノンアルコールカクテルは好きって言ってたんですよ ね。そう、事前にアンケートをみんなからもらっていまして、せんちゃんが好きなノンアルコールカクテルはシンデレラ、シャーリーテンプル、サラトガクーラー。初めて聞きました全部。初めてなんですけど、せんちゃんちょっと上かな。ちょい上にしましょうか。じゃあね、はい、はい、村田さんも。村田さんと飲まれたことありますか。打ち上げが過去に何度もあったんですけれども、その時はお酒を飲まれていた印象はあるんですが。そうなんですね。お酒は好きだけれども、止められていると聞いているので。なるほど、はい、健康のためにも。健康のためにそうだったんですね。控えられているということですので、飲みすぎはね、はい、ってなるとどこなんですかね。どこなんでしょうね。好きではあるけどちょっと飲まない枠外。ちょっと私たちとはちょっとだけ話してね。そうですね、はい、気持ちは一緒なんですけれども ね、はい。あとはこの前ゆいこちゃんと一緒に飲んだんですけれども、うん、ゆいこちゃんはどうでした。ゆいこちゃんも多分お酒強いと思います。あ、うん、この辺で、ま、今後上がってくる可能性もありますよ ね。もう全然。とりあえずじゃあここに、はい、同期のももちゃんもお酒好きって言ってたよね。ねえ、うん、あのアンケートでウーロンハイが大好きっておっしゃってたんですよ、うん、じゃあゆいこちゃんの横に。隣ですかね、はい、はい、まゆちゃんもお酒。お酒好きですよね。ねえ、AUP マーケットのあれのちショッピングでまゆちゃん飲まれてましたよね。飲んでましたもんね。この3人は一緒くらいにしておこうか。はい、さやさんもお好きですよね。そう、さやっちもお酒は飲めるんですけれども、まあ、好きですって書いてくれてるから真ん中よりは上で、真ん中より上くらいにしておきましょうか。はい、そしてゆかりんさんもお酒お好きなイメージありますよね、うん、ゆかりんも飲みます。楽しく飲むっていう感じかな。あ、うん、あとの酔い方が可愛い。なるんですよね。顔は赤くなるし、なんかね、可愛い甘えん坊みたいな。え、可愛い。もともと声が可愛いのもあるんですけど。そうですね。すごいいい酔い方です。なんでしょう、ゆかりんさんって大人っぽくて綺麗なイメージがあるので、うん、ギャップがたまりませんね。可愛いんですよ、酔い方が、そうですね、さやさんと同じぐらい、この辺にしときましょうかね。りーちゃんは、うん、お酒好きだけど弱いということで、うんうん、そんなには飲めないっていうことですよね。結構顔が真っ赤になるっていう風に言ってて、うん、お写真見せてもらったことがあるんですけど、うん、もう赤ピンク全体がもう、リエナちゃんも結構しっかりしてるイメージがあるので。そうなんですよ、それは見てみたい。あやちもありますけれども、打ち上げの時に飲んでなかったような気がするんですけど。飲めるけど、うん、飲まないっておっしゃってたんですよね。そうなんです、うん、だいたい打ち上げに行くとやっぱりもうサーヤンがもうたくさん飲んであやちはね、そんなに飲んでなかったイメージがあるので、うん、まあ、ちょっとたしなむ程度くらいかな。そうですね、あやちさんの好きなお酒がすっごくおしゃれだったんですよね。そう、おしゃれなんです。1位キティ、2位ベリーニ、3位ミモザ。おしゃれ。、ね、ちょうど真ん中くらいにしておこうかな。じゃあ最後、川端さん。川
川端さんってどうなんだろう。一緒に飲まれたことありますか？ないです。ないですよね。私もないんですよ。飲めますが弱いですと書かれていますね。川端さんの好きなお酒はビール、チューハイ、梅酒。あ、なるほどね。この辺、うん、この辺かな、うん、これでランキングが完成しました。どうでしょうか、イメージ通りだったでしょうか。あんまりキャスターみんなで飲み会をしたことがないので、うん、こうやって改めて比べてみると面白いですね、うん、面白い。皆さんも参考にしてみてください。乾杯。乾杯。お酒失敗談のお話をしていきたいなと。まずいなって顔してるね。ズーム飲みで気になる。これ大丈夫？これ言って大丈夫？